ご紹介ありがとうございました。農学生命科学研究科の中西でございます。で、毎回ですね、初めて来られる方もおられるので、この全体の取り組みを簡単にご紹介するということをいつもしております。で、今回、13回目でございますが、そこに至る経緯も少しお話できたらと思っております。で、私どものこの農学部はたくさん、付属施設を持っております。この写真はすべて農学部の付属施設でございまして、演習林もございますし、牧場、水産実験場、たくさんいろいろな付属施設がございますので、そこを駆使して、私ども大勢で福島の研究を自己直後から取り組んでまいりました。で、どういうところでしているかと申しますと、私ども演習林というのはこの福島の地図から離れたところ、北海道とかですね、瀬戸にもございますし、それから富士とか、千葉とかいろいろなところにございます。で、皆様方今ここにおられるわけですが、弥生のその先生方、先行に属している先生方と、こういうその牧場もございますし、付属施設の先生方、それからあと福島県の農業総合センターとかですね、あと果実試験場とか、ここら辺の方も一緒になりまして、皆さんで一緒に福島のことを考えるということで研究を進めてまいりました。市とか村もいろいろなところでと一緒に研究をさせていただいております。で、実際にどういうプロジェクトがあるかと申しますと、非常に多岐にわたっておりまして、私どものその環境がほとんど網羅されるのではないかと思いますが、山もございます。キノコ、それから山林、野鳥、昆虫、それから家畜、牛乳、それからため池、用水の水の話、それから土、それから畑、果樹、水田、魚と、いろいろなところでそれぞれの先生方が研究されたことを少しずつですね、毎回4、5人の、5、6人の先生方にご報告いただいておりますが、実際のプロジェクトはこれでございます。で、今まで12回行ってまいりましたが、2011年からですが、1回目、2回目、3回目、4回目、これポスターでございますが、例えば1回、2回とまたがって稲の話があったり、土壌があったり、稲の話というのは非常に私どもにとって重い話でございます。お米に関わることで。で、最初のうちはですね、ほんの少しだけご紹介しますと、例えば野鳥を取っておられる方が羽がとても汚染しておりまして、このポツポツというのは尾っぽのウグイスのですね、尾羽を取ってみますと、こんなふうに汚染されているということで、私ども驚愕したわけでございます。で、あとキノコはですね、各演習林から取ってきてくださって、これは2011年でございますが、放射能を測るわけでございます。で、セシウム、放射性セシウムは137と134がございまして、こちらは半減期が30年ですから、当分なくならないわけですが、こちらは2年です。ですから、2年経つと半分になりますが、この比率が、福島からは1対1なんですが、比率が違うものがあると。そうしますと、今回の福島ではなくて、もっと他のことが原因で、セシウムが溜まっているということになります。で、このことからグローバルフォールアウトって1960年代に日本に降り注いだセシウムが未だに生きて回っているということが分かったりですね、いろいろございました。それからあとラボの実験では水耕栽培して稲にどんなふうに取り込まれるかという実験もしてはいるんですけども、これは放射能の図でございますが、土がありますと、もう土に放射性セシウムが吸着されて地上部に行かない、ほとんど行かないとか、いろんなことが分かってきたわけでございます。だから5回から8回まではどういうことがあったかと言いますと、もちろん稲のことも続いておりますが、毎回お一人ずつ他の方に他っていうか他の機関の方にお願いしておりますので、農水省の方とか、あとお米の全袋検査、1000万袋以上をですね、毎年福島県は市場に出す前に調べておりまして、それも最初、平成24年に71袋、その次が28袋で、平成25年に2袋だけ見つかった。あとはもうゼロでございます。基準値以下で全くきれいになりましたが、そのこととか、あと除染のこれは溝口先生が随分されてまいりましたが、
そういう話の中で、例えば魚の話はあまり聞かれたことないかと思いますが、筋肉に蓄積されましたその魚のすり身をですね使ってかまぼこを作る場合、いろんな私どもは魚肉を使ったものを食べてるわけですけども、かまぼこにした場合どれくらい放射能が減るんだろうかということもしております。これはだいたい 5% 以下で食べても大丈夫という、全く検出できないぐらいに減ってしまうということは分かってまいりました。それからあと牧場のデータはもうたくさんありすぎて、本当に話し出しました時間かかるんですが、例えば2011年のそのヤギの場合ですけれども、臓器別にいろいろ調べて、次の年はもう激減して、またその次の年も激減してっていうようなことが、このことだけでなくていろんなデータが出ておりますが、発表させていただきました。それからあと2014年ではですね、またもう少し細かい話が分かりまして、稲のこの玄米は胚軸部分といいますか、将来芽とか根になる部分にたくさん放射能があるんですが、大豆が少し大豆っていうのは双葉ですよね。種子の大部分が双葉になる部分なので、少しセシウムがたまるということから、少し大豆のその蓄積量があまり減っていかないなっていうようなこともありました。で第10回目ですけれども、これは文系の方をお呼びして、であとモニタリングの話とかさせていただきました。から2015年は復興に向けてということで、だんだん少しずつ内容が変わってきております。でただこれは丹下先生もおられますが、丹下先生の研究課長の部屋でですね、森林のことにも随分研究が向いてまいりまして、20メートルぐらいの杉の木を切りまして、中にどれくらい入ってるかってラジオグラフィーと申しますが、右側の写真で、木の中に、樹木の中にはその幹から入っていくんですね。普通は根から吸われるんですが、こういうことの実験とかですね、それから細野先生って実は亡くなったんですが、若くして女性のすごく立派な先生でしたが、消費者の心理ということを随分されてきまして、で最初の2年間は皆さん方福島のものを買ってですね、応援しようという気持ちがすごく大きいのに、2年を過ぎたあたりからもう消費者の人がやっぱり福島のものは怖いとかですね、後戻りしているような傾向があるとか、随分いろいろなデータをまとめてくださったんですが、惜しいことに細野先生は亡くなってしまいました。それからあと飯舘村で除染に向けた取り組み、それから果樹は本日話される高田先生が随分精力的に話をされて、木の中に取り込まれたものが次の時ほんのちょっとですけど、根の先から地中深くのところにですね排出されるとか、そんなこともございました。でそれから昨年からですね、少しターゲットを決めようということで、昨年は土壌の話をいたしまして、この前はどういうことかと言いますと、土壌はですね細かい粘土質にセシウムがあるんですね。他のものにはあまりないんです。有機物はありますが、それをその理学部の先生との共同研究で、これ30ミクロンですが、6、70ミクロンのその粘土鉱物というかクローンもですが、そこの中にどんなふうにセシウムが蓄積されているかっていうのを見まして、細かく切っていくんですね。ここを切って4等分して、この1つをまた4等分して、で放射能がどうなるかと、これ本当の最初のデータですが、中に均一に入ってるんですね。よくそのフレッジエットって言いますか、なんか粘土のその外側がですね、ちょうどイオン半径がセシウムと似てて入ってくるとかいう説明があるので、外側しかないように思いがちなんですけども、中の方にも入っているということを実験的に確かめたこともご報告させていただきました。それから私どもは随分科学的データが蓄積されましたので、4年前から平成25年からですね、新しいカリキュラムで農業環境と食の安全を対象とした放射線の教育プログラムということで、ですね、昨年は合計400人ぐらい学生を教育してまいりました。で、単なる講義だけではなくて実習ということで、あちこち連れ出してですね、現場に行ったり、とにかく現場に触れると、農業現場に触れるということをしてきております。
それで、これ一つの写真でございますが、現場に行って、説明をしたり、昨年はですね、9人学生をスウェーデンに連れてまいりました。と言いますのは、スウェーデンはチェルノブイリから飛んでくるですね、放射能を世界で初めて測定してアナウンスした国なんですね。ですから30年経ってもいまだにその環境放射能の測定が随分行われております。それからあと今どういうことをしてますかというと、だんだん山のことにも注目が皆さん方も関心がおありかと思いますけれども、山のことといいますと、木の中にどう入ってるかもありますし、林業を支えている方は半分ぐらいがそのキノコ栽培ですから、椎茸を栽培するためのコナラとかクヌギをですね、この切り株にそのまま生えたのが大丈夫かとか、いろんな角度がございますが、これは森林総研から来てくださって三浦先生がいろいろと一緒に仕事をさせていただいております。でこれもいろいろデータが出ましたらまたご報告させていただきたいと思っております。それからあまり測定のことについて今までお話してこなかったんですが、シンチレーション測定法でヨウ化セシウムですを使った計測器がございまして、こんな機械です。でこれを使ってですね測定するんですが、サンプル瓶が非常に小さいんですね。ですからちょっとのサンプルしか入れられないんですが、たくさん測れると。でこれを使わせていただいて使って随分測定をしてまいりました。これも一番最初はですね、私どもこんなにたくさん測るものなくて、パーキン・エルマーさんにちょっとお願いして最初借りて今は購入してます。それからあとですね、木のサンプルとかこんな風なものに入れまして、これ枝ですけども、で半導体検出器、これは私ども昔から持っておりました。福島の事故より前に持っておりましたので、これが測定器で天然の放射線が入らないように鉛のシールドの中に測定器が入っておりますが、そこの中に入れて測っております。でいくつぐらいのサンプルを測ってきたかということですけど、半導体検出器、ゲルマと通称申し上げてますが、測定した資料の数ですが、2、300は毎月ですが測ってきております。で凸凹があるのはですね、非常に弱い放射能のものっていうのは長い時間測らなくちゃいけないので個数が減るわけです。でもいつもフル稼働で動いております。それからシンチレーション測定器も、これも後からちょっとお借りして、今はもう私ども自前のものになりましたが、これもですね、1000ぐらいは測ってきております。毎月です。ですから年間何千というサンプルで、もう5年以上経ちましたから何万というサンプルを測定してきております。でそれらの結果をですね、一番最初はスプリンガーから英語でまず出そうということで本を出させていただきまして、当時の研究課長の長澤先生に最初書いていただいて、稲の話とかモニタリング、動物、魚が鳥の話ですね、先ほど羽が汚れたってことですが、あと除染の話、溝口先生とか、果実の話、高田先生とか、キノコとか、あとサイエンスコミュニケーション、細野先生の話と出させていただきました。でこれ最初に2013年に出したんですけれども、いまだにダウンロードがたくさんありまして、もう7万件以上ダウンロードされてます。でスプリンガーもすごく喜びまして、ただでダウンロードできるものですから、もちろん買っていただいてもいいんですけど、7、8000円か結構高いので無料でダウンロードできます。英語は何なのでということで、ちょっと本日もお手元に配布させていただきましたけども、土壌汚染というものをNHK ブックスから200ページぐらいなんですけども出させていただいて、これは消費税が上がったので1000円ぐらいになりましたが、これを出させていただきました。それから2冊目の本をですね、昨年またですね、その後どういうことが分かったかということで、福島のお米の話、それから有機牧畜地の話、それから野生のイノシシ、本日話される田野先生とか、それから三浦先生の産総研から来てくださった先生とか、あといろんな先生、増森先生とか、あとラボのイメージングの話等々がございますが、これを出版したところで昨年出版いたしました。それで3冊目はですね、今年出版する予定でして、今原稿を集めているところでございます。でその他のアクティビティも少しだけ本日お話講演していただく先生方の分野以外でですね、例えば今日話してくださる二瓶先生ですけど、環境モニタリングということでダストを
空気中に浮遊している放射能を集める装置でいろいろ研究されたり、あと水を集めたり、これは土壌のサンプリングからあと評価会に昨年ですね、スウェーデンの先生2人来ていただいて、であと他の先生もお呼びして評価をいただいたんですね、私どもの活動。その時に一緒に福島に行きまして、全袋検査のところ行った時の写真でございます。そばのこともしておりますし、これは大豆でございます。ね、ここら辺の結果もまた分かり次第、順次ここで研究報告会で報告させていただきたいと思っております。で、これからも継続的に現場に資する調査研究、教育活動を続けていこうと思っておりますので、よろしくお願い申し上げます。